このトンビという曲は、トンビが空高く舞い上がって、そして羽ばたきもせずに悠々と飛び回る姿を歌っています。ここでワンポイントアドバイスです。そのトンビが優雅に舞う姿を歌に乗せるためには、大切なことが実はあるんですね。楽譜に書かれています。空高く飛んでいるのに、音符ではトンビの B の音が降りているんですね。おかしいですね。じゃあどうしましょう。その長い音符に広がりを持って丁寧に歌うようにしてみてください。そうすると、飛べ飛べ空高く舞い上がって自由に遊ぶ姿が表せます。そしてみんなが一番工夫が楽しいところ、ピンヨロピンヨロの部分ですが、ここはいろんな考え方があると思いますので、みんなで親子の鳥なのかな、お友達なのかな、何羽いるのかな、いろんな話し合いをして、いろんな表現工夫で歌ってみてください。